3月11日土曜日です。天候どんよってるね。曇ってます。風左から右に流れる風です。風速は2メートル3メートルってところかな。微風から弱風の間です。置いといた飛行機が風で少し向きが変わるくらいな感じですね。今日持ってきたのはこの2つ。飛ばせるといいんだけどね。今日も頑張りましょう。